僕はユージをよろしく。ここはソウルトランスレーターが作る仮想世界、アンダーワールド。ここに住む AI はまるで人間そのものだ。彼らはこう呼ばれている人工フラクトライト。その世界には決して破ることのできないルールがあった。近畿目録。システムから逸脱する AI。 アリス、君は一体。この世界から抜け出すにはどうすれば。ソードアートオンラインアリシゼーション。僕はずっと待っていたんだ。この森で6年間、君がやってきてくれるのを。